確かに分厚い本だと読みづらいので、で、こう薄い本から始めるのいいんじゃないですか。私あの大原さやかさんっていう声優さんのラジオをよく聞いてるんですけれども、活字って読むとどうしても眠くなっちゃったりとか、ね、なかなか時間がないと読めないですけれども、歩きながら朗読ラジオを聞くのおすすめですよ。さすがに歩きながらは眠れないと思うので、こう歩きながらこう朗読ラジオとかお散歩で聞いたりとか、もちろんこう人を気にしてね、あの聞いたりとか、あと移動中とかに電車とか車乗ってる時に聞くのをおすすめしております。あ、ブルーモメントおすすめしましょうって来ちゃいましたけど、恥ずかしいですね、自分の本読む。あ、ゆいちゃん、ゆいちゃんのフォトエッセイ、ゆいちゃんのフォトエッセイおすすめします。あとあのおすすめの本はコンビニ黄昏堂っていう本をおすすめします。あの読みやすいですし、こう心がほっとなります。そんなこう分厚くなかったと思うので、ぜひ読んでみてください。夕暮れになると現れるコンビニがあるんですけど、不思議なコンビニ、大事なものを探してみてください。皆さんコンビニ黄昏堂おすすめします。保険は聞きます聞かないかもしれないですということで、今日は天気ニュース調査委員会、嫌なアレルギーについて伺っていきました。いろいろあるかと思うんですけれども、皆さんもアレルギー適用できるものを探してお過ごしください。それでは19時に番組を再開いたします。